マコト VS 下ミシュラン、2名の選手どうぞお入りください。まずは誠選手から体重計に乗っていただきます。誠選手 81.1kg クリアです。それでは続いて下ミシュラン選手お願いいたします。下ミシュラン選手 83.8kg クリアです。それでは両者前に出てきていただいてファイティングポーズをお願いいたします。続きましてフェイストゥーフェイスでお願いいたします。ありがとうございました。それではお座りください。誠 VS 下ミシュラン、それぞれ意気込みをいただきます。まずは誠選手お願いいたします。はい、誠です。まず、みぐる君、今回呼んでくれてありがとうございます。で、明日、リングに上がる以上俺の喧嘩っていうのをリングで証明するんで、みんな見といてください。応援よろしくお願いします。続きまして下ミシュラン選手お願いいたします。下ミシュランです。初めポーランドとやるっていう話だったんですけど、ポーランドが首痛い言うて寝てるみたいなんで、川島とは首痛くて戦えんのに俺とは首痛くて戦われへん言うて、ラウンドガールの試合なくなったら僕やれますせみたいなこと言うて、俺とはやられへんのに他の誰かとはやれるみたいな、だいぶメスみたいなこと言うてるんで、まあ、かなりショックやったんですけど、誠選手が、まあ、僕の友達関係聞いて、九州の人らに聞いてもむちゃくちゃ強いって聞いたんで、普通に個人的には普通に楽しみです。まあ、どっちかというと西日本同士なんですけど、まあ、いい喧嘩ができたらなと思います。以上です。まあ、今回初参戦なんですけども、これまでちょっと経歴とかそういったものがちょっとわからないんですが、格闘技経験とかそういったものは、あるんでしょうか。20代の頃、MMA を総合格闘技をしてましたね。まあ、あとは喧嘩、ストリートで鍛え上げられたという感じでしょうか。そうですね、もう毎日のように喧嘩ばっかりしてましたね。ありがとうございます。続いて下ミシュラン選手に質問です。ネットの方では下ミシュラン選手の敗北を見たいという声が結構上がってます。今回敗北は見れるんでしょうか。また今回のテーマがあればお聞かせください。いや、気持ち弱いんでやめてほしいです。寝れなくなります。以上です。今回の試合のテーマなどございませんでしょうか。テーマはみそぎやったら無制限延長ラウンドかなと思ったんですけど、誠さん強そうなんで1分で大丈夫です。すいません。ありがとうございます。それでは誠選手に前日インタビューをしていきたいと思います。まずは、ブレイキングダウン点5なんですが、はい、試合決まりましたね。そうですね、はい、自分もびっくりしたんですね、いきなりで、はいはい、どう言われたんですか。出たいって言われたんですか、それとも出てた。応募はしてたんですけど、もともと2大会ぐらいですかね、はい、応募してたんですけど、まあ、今回こんな感じで、はいはいはい、オファーもらった感じですね。それこそね、11の時はこう皆さん人騒動があったんですが、うん、はいはい、軽くでいいんですけど、はい、何があったか教えていただいていいですか。もうセコンドの人、うん、相手のが、まあ、急に絡んできたっていうか、うん、まあ、自分になんか文句言ってたんで、はいはいはい、あんな感じになったんですよね。あ、ただなんかそのセコンド以外の人間まで来て、はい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 、でそこからもさらにヒートアップした感じです。あ、なるほど、はい、なるほど。そうですね。ちなみに誠選手はセコンドとして11にいたんですが、はい、戦いの経験とかってあるんですか。戦いの経験はないですね。練習はずっと昔からやってたんですけど、はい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 、あ、で今回初試合、はい、そうです。あ、そうなんですね。なぜ受けようと思ったんですか。まあ、もう出たいのはあったんで、はい、で、まあ、初戦で下ミシュランっていうとこなんで、はい、まあ、正直ブレイキングダウンで一番強いと思ってるんで、ああ。
そうなんですね、はい、はいはいはい、ラッキーだなと思いました、ね。はい、そこはその強い相手とやりたいのか、はい、こう有名選手とやりたいのか、誠選手はどういった選手とやりたいんですか。まあ強い選手がいいですね。あ、はい、すごい、あの本当戦闘民族なんですね。そうですね、はい、好きですね、はいはい、それこそ松井健さんとかとどういった関係なんですか。うん、まあ、ちょっとこう北九州でもまた地域違うんですけど、うん、はいはいはい、向こうがまあその誠くん誠くん言って近寄ってきてて、うん、まあ、それからもうだんだん会うようにもなって、ああそうなんですね、で仲良くなりましたよ。へえ、はい、もう今回は松井健選手も出るんですが、はいはい、なんかお話ししてますか2人で。いや、そんな話ないですかね。あいつ練習しないんで。え、そうなんですか。あれ、誠選手は練習なさって。あ、してます、してます。あ、はい、では下見さん選手とどういった戦いになると思いますか。どうなんですかね。向こうも引き気味で、うん、まあ、蹴りが多い選手なんで、うん、はいはい、まあ、自分も詰めてブレイキングダウンらしい試合、うん、そして KO しようと思ってるんで。KO、うん、はい、はいはいはい、まあ、試合見てもらったら分かると思います。はい、はい、視聴者の皆様も多分気になっていると思うんですよ、誠選手の戦い方、うん、ぜひ注目しています。はい、はい、お願いします。では最後に視聴者の皆様に一言お願いします。明日ぶっ倒すんで応援よろしくお願いします。